マイファーストストーリーが映画ブルーファイトから青き若者たちのブレイキングダウンの主題歌として書き下ろしたブレイク IT ダウンの配信を開始した。2025年1月31日より全国公開となる映画ブルーファイトから青き若者たちのブレイキングダウンは、ブレイキングダウンの顔とも言える格闘家朝倉未来と起業家溝の口勇治が映画界に挑戦した作品だ。監督にクローズゼロで不良バトルジャンルを開拓した三池崇史を迎え、オーディションにて選出した W 主演と豪華キャスト陣で描く新世代の不良バトル映画となっている。今作には重厚で壮大なロックサウンドの中で主人公の挑戦と決意を描いたブレイク IT ダウンのほか、カップリング曲には同映画の挿入歌となるカラスが収録されている。シンプルなバンドサウンドだからこそ、ヒロの力強い歌声とまっすぐな思いが感じられるカラスが収録されることで、マイファーストストーリーの幅広い音楽性を感じられる2曲入りシングルになったという。ブレイク IT ダウンは各ストリーミングダウンロードサイトで配信中だ。映画ブルーファイトから青き若者たちのブレイキングダウンの公開の前に新曲を楽しんでほしい。ブレイク IT ダウン配信開始日、2024年11月11日月曜日配信サービス https://zura.nk.2/kqjxajzl 収録曲 M-1 ブレイク IT ダウン、作詞ヒロ、ナナンハトリ、作曲マイファーストストーリーキメラス M-2 カラス、作詞作曲マイファーストストーリーキメラス。映画情報。映画ブルーファイトから青き若者たちのブレイキングダウン、2025年1月31日金曜日公開。公式 https://bluefight.jp/